沖縄菅カレックスブレバスケーパは、カヤツリグサカスゲ属の植物の一つ。細長いコボの束からなる、下水すべてが根室用の基部に隠れている。常緑性の多年性草本。保福枝は伸ばさず、まとまった株を作る。葉は細長く、洋服は4から6ミリメートル、柔らかで薄質だが表面には、ざらつきがある。基部の鞘は、泡褐色で褐色の線状が入り、 古くなったものは非常に細かく繊維状に裂ける。夏季は10から12月と秋の終わりから冬で、家計は高さが10から20センチメートルしかなく、ほぼ葉の基部の隙間に収まっている。頂ただき小母は優勢、側小母は姿勢ないし優勢、つまり基本的には目花がつくが時に先端に多少の尾花がある。またそれらすべて細長い線形で、長生のオス 側生のメスコボの間に渦漏れ、また側コボは時にその基部で分子するので、全体としては、葉の基部の内側に、多数のコボが束になって収まったような形となる。そのために目立ちにくい面はあるが、口述のように下方が熟すと白くなるのでそれなりに目を引く。下水果女のツとは、鞘があり、鞘の長さは1から2.5センチメートル、養心部は養上に発達して、 長さ2センチメートルから1 0トルにもなる。優勢の頂きこぼは線形で長さ2から5センチメートル柄はない。小花輪ペンは泡褐色から褐色で先端は丸くなっている。側コこぼは姿勢ない主有姿勢でやはり線形で長さ2から5センチメートル短い柄があり、下部のものは基部で枝分かれしている。目花輪ペンは 半透明から淡化し色で、先端は丸くなっている。下方は、目鼻輪ペンより少し長くて、長さ3.5から4ミリメートル、全体には、楕円形だが、先端の方が少しくびれて氷端型に近くなっている。緑白色に熟し、表面は上部にのみ短い短毛が、まばらにあり、先端は急に細まって、短い口ばし状に尖り、縁には、指紋があり、 先端の後部は二つの四条突起になる。また両間に七から十の脈がある。痩せかは密に下方に包まれており、中央部が盛り上がったひし形をしていて、長さ2.4から2.6ミ、mm、リメートル、幅1.5から1.7ミ、mm、リメートルで熟すと、濃褐色になり、先端部は盆上にくぼんでいる。中東は三つに分かれる。別名に、ホーランスゲがある。日本では、 徳之島以南の南西諸島に見られ、国外では台湾から東南アジア、スリランカ、オーストラリア北部にわたる分布域を持つ。産地の上緑紅葉樹林の林下に生育する。勝山は本種をぬかすげぶシセクト、マイトラーティのもと、台湾すげあツサブセクト、ラジェニフォームズとしている。本種は束状になった下水が葉の基部に隠れるように付く点が特徴的で、 日本のスゲ族では、下水が少なくとも、果実の成熟時には葉を抜けているのが大部分であり、そんな中では独特である。メアオスゲシイキャンディリアナやアズマスゲシイラシオーレパスなども、メスコボが葉の根元にできることがあるが、それらでは先端にできるメスコボもある中のことである。ほとんどの下水が葉の基部にできるものとしては、細葉日陰スゲシイヒューマリスや豆スゲシイプルダイカの例があるが、本種とは、 随分異なるものである。もっとも沖縄では同様の例は他にもある。特にとっくりすげしいラインベーキニウムはやはりヌカスゲ、武士体ワンスゲア説に属するものとされ、全体によく似ているが洋服が1.5から3.5ミ、mm、リメートル、家計が高さ4から10センチメートルと、小柄な草で、やはり束になった下水が葉の基部に収まる。この種は、下方は、むしろ大きくて、 長さ5.5から6.5ミ、mm、リメートルほどになる。この種は日本では沖縄本島の実から知られるが、国外では台湾、ベトナム、フィリピンまで分布がある。なお、初島にはこの種について書かれていない。この種は本種と混同されていた可能性があり、実際にこの種と思われるが本種と同定されていた標本も発見されている。 蒸気のようにはっきりした違いはあるが、草丈こそ小さいがその根元に火水が集まり、細長いコボが束状につく点は共通しており、本種の貧弱なものと判断される例が多かったと思われる。ちなみに、台湾菅や説に属する種は日本にもう少しあるが、それらは普通に果樹が葉の間から抜き出るものである。他に、宝山菅し風ゼネンシスも火水が根元に集まるが、 この種は、下方が大きくて、長さ7から8ミリメートルにもなり、ヒエスゲフシセクト、ラムボイデールズとされる。環境省のレッドデータブックには取り上げられておらず、また、県別の指定も特にされていない。これは、少々奇妙で、沖縄県では、その分布域は、広いとはいえ実際に分布する地域はかなり、限られている。さらに、鹿児島県では、 分布がごく南端部のみに限られており、指定があって良さそうなものである。理由は明らかでない。以下、主として、星のほか、P270 星のほか、P270 勝山、P182 ここまで、星の高くページ以下、主として、星のほか、P272 勝山。ありがとうございます。